今回はフクトリオに4800時間を捧げた徳蔵が初心者でも5時間以内にスプーンなんてないを達成できるファクトリオ 2.1 対応の最新攻略法を徹底解説します。息つく間もないスピードで解説しますので、今のうちにチャンネル登録、高評価、ハイプをお願いします。それでは本編スタートです。チャプター1、効率を爆上げ、工場をブラッシュアップ。研究が進むのを待ちながら工場を整えていきます。まず赤サイエンスパック工場に搬送ベルトを延伸し、銅板を自動投入できるようにしておきます。そして高速インサーターと鉄製チェストをこのように設置して、高速インサーターのフィルター設定をパイプにすることでバッファーを作ります。同様に鉄の歯車のバッファーも作っておきます。また銅板にもバッファーを作っておきます。最後に鉄板も鉄製チェストで作りためておきます。これで石の炉や組み立て機を止めずに生産を続けられるだけでなく、上流でアイテムが不足しても下流の赤サイエンスパックの生産が止まらないようになります。軍事技術2がアンロックされたのでグレネードの工場を建設します。ロケット打ち上げに向けては大量の鋼材が必要となるので、今から生産を始めておきます。まず出来たてのグレネードを回収し、建設予定地に移動し、木に向かってグレネードを2つ投げ込みます。これで一面の木を一気に伐採できるので時短です。石炭が乗っている搬送ベルトをぐるっと延伸し、ロングアームインサーターを上下に2列設置して、片方に石炭のフィルター設定をすると、鋼材の石の炉にも石炭を自動投入できるようになります。インサーターの搬出側に搬送ベルトを鉄板とパイプが流れているラインにぶつかるように伸ばします。このままだと鋼材と鉄板が混ざって流れてしまうので、分配器を設置し、フィルター設定を鉄板にして、鉄板のラインをこのように上に向かって伸ばせば、鋼材と鉄板を別々のラインで流せるようになります。そして鋼材のバッファーを作って、ここで鋼材を作りためます。グレネードで広げた建設用地に鋼材の精錬所を増設し、鉄鉱石1ライン分の鋼材を生産できるようにしました。チャプター2、先制攻撃。バイターの巣を先回りで駆除。汚染がバイターの巣に届き始めそうなので、バイターの襲撃が始まる前に駆除していきます。まずマップ全体を探索するため、レーダーを16個拠点の中に設置します。ちなみにレーダーが16個あると 29×29 チャンクもの範囲をわずか30分でスキャンできます。1つで 300kW と電力消費が大きめなので、ある程度スキャンしたら回収しましょう。また見えない範囲からスキャンされますので、工場長が遠征してマップ探索をすることで節電できます。そして作りためておいたグレネード、電動掘削機、搬送ベルトをインベントリに詰め込んで出発です。ヘビーアーマー、ショットガンとショットガン弾薬は移動しながらハンドクラフトして武装します。せっかくの遠征なのでグレネードで土地の開拓をしつつ、小型電柱を敷設しながらターゲットに近づいていきます。拠点からある程度離れたらレーダーを1つ置いておくと広範囲を探索できて便利です。そして生魚を採集して左クリックして構えた状態でショットガンを撃ちながら近づき、まずはワームを標的にして倒します。ダメージを受けたら生魚を右クリックで食べると体力を回復できます。そしてバイターの巣を集中的に攻撃して破壊します。小型バイターはショットガンでは狙いにくいので、最後にハンドガンで選別します。ヘビーアーマーがあれば無視していいほどのダメージなので、小型バイターを構う必要はありません。今は進化係数が 0.1 以下と低いので、このようにショットガンだけでも破壊できますが、スピードを求めるならこのようにバイターを引き寄せて
グレネードで破壊し、グレネードを投げながらワームとバイターの巣を攻撃するのがいいです。この調子で工場周辺のバイターの巣を殲滅していきましょう。チャプター3、資源を大量確保、石炭と原油を採掘。バイターの巣の駆除が終わったら研究を進めながら帰ります。 T キーを押してエンジン、自動車、流体の取り扱い、原油組み上げ、高度な炉の製作、コンクリート、ツールベルトを研究予約しておきます。途中で発見した石炭の交渉には電動掘削機を並べて拠点まで石炭を引っ張っていきます。今回はソーラーパネルなしで攻略するので、ボイラーのために石炭は多めに確保しておく必要があります。乾燥ベルト3本を2本にまとめるので、分配機はこのようにレイアウトしました。そして乾燥ベルトを敷設しながら拠点に帰ります。乾燥ベルトに乗って移動すると、乾燥ベルトが動く歩道となって素早く移動することができます。移動している間にもどんどん研究が進んでいきます。最後の合流地点も分配機をこんな感じで設置してまとめました。次は原油の組み上げをしていきます。まず小型電柱を油井に向かって延長します。油井までは遠いことが多いので、小型電柱と地下パイプは多めに用意しておきましょう。油井に到着したらグレネードで木を伐採してポンプジャックを設置していきます。原油が採掘されると原油処理がアンロックされるので、プラスチック、発展基板、掘削効率位置、モジュール、生産性モジュール、硫黄処理、化学サイエンスパックを研究予約します。とりわけ掘削効率は電動掘削機やポンプジャックの生産ボーナスが 10% つくことで、資源の枯渇が抑制されるだけでなく電力の節約、さらには汚染の抑制になりますので、できる限り早くアンロックするのが攻略のポイントです。そしてポンプジャックにパイプを接続していきます。ちなみにポンプジャックは R キーで回転させられるほか、 V キーで上下反転、H キーで左右反転させられます。最後にレーダーを設置したら地下パイプを敷設しながら拠点に戻ります。チャプター4、原用石油ガスに生成、発展基盤ライン建設。次は原油精製所の材料として必要な石レンガを生産します。まずいつものように石の交渉に小型電柱を敷き詰めて、小型電柱の間に電動掘削機をずらっと並べて、そして石炭の搬送ベルトに沿わせるように石の搬送ベルトを敷設していきます。グレネードで邪魔な木を伐採して石の炉12個を搬送ベルトから2マス開けて設置して、ロングアームインサーター2列をこのように設置すれば石レンガの生産が始まります。次に石レンガを使うのは最後のロケットサイロの生産なので、必要な分だけを石の炉から取り出して使います。原油精製所をハンドクラフトしながら発展基盤の工場建設を始めます。まず電子基板と導線工場のインサーターを高速インサーターに置き換えて、電子基板工場の高速インサーターは一つ置きに V キーで上下に入れ替えます。次に組み立て機、ロングアームインサーターとインサーターを組み合わせて発展基板用にこんなラインを作ります。電子基板と銅板の搬送ベルトをぐるっと迂回させることで分配機を使わずコンパクトなレイアウトにまとめることができます。銅板が流れている搬送ベルトには発展基板を流したいので銅板のラインを迂回させます。次はプラスチック棒の生産ラインです。まずプラスチック棒を流すための搬送ベルトを敷設します。そして石炭のラインをこのように銅鉱石の精錬ラインから引っ張ってきます。さらに化学プラントを設置してレシピ設定をプラスチック棒に変更し、ロングアームインサーターとパイプを接続すれば完成です。地下パイプとパイプを使ってパイプラインを延長します。次は原油を生成しプラスチック棒の材料石油ガスを作ります。
まず原油精製書を7つ並べて石油ガスのレシピ設定をして、原油精製書の下側と上側にパイプをずらっと並べて原油のパイプラインと接続すると石油ガスの生産が始まり、石油ガスをプラスチック棒のパイプラインに接続すると化学プラントでプラスチック棒が生産され、発電基板の製造が始まります。チャプター5、モジュールで高効率銅板工場を2倍に。次は生産性モジュールを作ります。まず組み立て機を8個並べてレシピを生産性モジュールに変更します。次にインサーターを上下にずらっと並べて、そして発電基板の搬送ベルトをぐるっと引き込んできて、下側のインサーターを V キーで1つおきに上下を入れ替えれば完成です。出来上がったモジュールを保管できるよう搬送ベルトの端にインサーターとチェストを置きました。出来上がった生産性モジュールはまずは発電基板の組み立て機に挿入します。生産性モジュール2つで 1.8 倍のエネルギー消費と 1.1 倍の汚染搬出との引き換えに 8% の生産ボーナスがつくという代物です。発電基板のような下流工程で作られるアイテムを生産するときに資源を大きく節約できます。紫色のバーが満タンになるとボーナス分のアイテムが排出されますと解説をしている間に、発電基板の生産で足りなくなった鉄板の生産量を増やしておきました。合流地点では左側の物量が多すぎてラインが詰まってしまうので分配器を設置します。今度はこっちの合流部分で詰まってしまったので高速搬送ベルトを少しだけ引いて解消しました。高速搬送ベルトは搬送ベルトの2倍の輸送量なのですが、コストが高いのが難点です。このように必要なところにだけ使うようにしましょう。 T キーを押してバルクインサーター、インサーター容量ボーナス1と火炎放射生産速度モジュール、電池を研究予約に入れます。インサーター容量ボーナス2をアンロックするとインサーターが2つのアイテムをつかめるようになるので少し節電になります。電力が足りなくなってきたのでレーダーは1つ残して全て撤去します。チャプター6、工場を拡大青サイエンスパックの量産。発電基板の生産が始まり銅板が不足するようになったので石ノロを上下に合わせて24個設置して、インサーターを石ノロの上下に24個合計48個設置して小型電柱を敷設して通電し、銅鉱石のラインに分配器と地下ベルトを設置して石炭のラインの分配器を撤去して分配器2個を置き直して搬送ベルトをこのように敷設すると銅鉱石と石炭が乗った搬送ベルトが2本になります。これを新しく作った銅板の精錬所に引き込んでぐるっと囲むように搬送ベルトを敷設すると銅板の生産動力が2倍になりました。石ノロ24個の構成なので搬送ベルト1本分の輸送量とぴったり一致します。銅鉱石の採掘量が間に合っていないので電動掘削機を増設して生産量を増やしました。ようやく終わりが見えてきました。いよいよ青サイエンスパック工場の建設です。まず8個の組み立て機を2マス開けて2列設置して青サイエンスパックとエンジンにレシピを変更します。インサーターとロングアームインサーターをこのように全部で3列設置して搬送ベルトを敷設します。最初に作った4種のアイテムが流れる搬送ベルトをこのようにぐるっと引き込んでくるとエンジンの生産が始まります。青サイエンスパックもエンジンもたくさんの中間素材が必要なアイテムなので生産性モジュールを挿入しておきます。最後に用にレシピ設定をした化学プラントを設置して H キーで左右反転させて石油ガスのパイプラインを接続し水のパイプラインを引っ張ってきて接続しロングアームインサーターで出来上がった硫黄を搬出して
発展基板のラインとぶつかるように搬送ベルトを敷設して青サイエンスパック工場に引き込めば青サイエンスパックの製造が始まります。分配器を設置して出力優先度を左にすることで青サイエンスパックの製造を優先させます。チャプター7、出力2倍巨大な発電所を建設。青サイエンスパックの製造が始まり、電気が足りなくなったので小型電柱を5番目上に張り巡らせて蒸気機関32台、ボイラー16個、燃料式インサーター16個を増設して発電所を拡張し出力2倍にしました。これで最大出力 57.6kW。 これだけあればロケット打ち上げまで十分な出力です。次は研究所に生産性モジュールを挿入します。研究所は汚染を発生させません。なので 50kW 程度の消費電力が増えるだけで生産ボーナスを得られる最強の組み合わせです。 T キーを押して応用原油処理、潤滑油、電気エンジン、制御基板、軽量化素材、ロケット燃料、高度な炉の製作2の順に研究予約します。電力には余裕があるので残った生産性モジュールは緑サイエンスパック工場、赤サイエンスパック工場、鉄の歯車工場、電子基板工場、導線工場に挿入しておきました。ちなみに今回のマップは原油が潤沢に取れるので化学プラントには挿入しませんでした。青サイエンスパックの製造時間は24秒と長いので工場をもう1セット建設します。このようにあらかじめゴーストを貼り付けておくと迷わず作れるので時短になります。発展基板と硫黄のラインをぐるっと回してきて青サイエンスパックのラインを延長すれば拡張工事は完了です。ちなみに緑サイエンスパックの組み立て機8台に対して青サイエンスパックの組み立て機16台があると生産速度がぴったり一致します。マップを開いて確認したところ汚染はまだバイターの巣に届きそうもありませんのでバイターの巣は駆除せずこのまま工場を拡大することにしました。研究が少し進んだのでロボット工学、物流ロボット工学、そして最後の研究ロケットサイロを研究予約に入れました。今回の動画はいかがでしたでしょうか。感想や質問などコメントしていただけると今後の活動の励みとなります。すでに心折れそうになっておりますので一言でも構いません。ぜひコメントをお願いします。次の動画も鋭意作成中ですので絶対にお見逃しのないよう今のうちに高評価とチャンネル登録をお願いします。また次の動画でお会いしましょう。皆さんも試してみてね。